はい、ドコモがおります。今からドコモと遊びたいと思います。この手でよいしょ。はい、ちょうどいい位置だね。はい、ドコモ手が虫される。おかしいな、さっきは絡んできたんだけどな。はいドコモ遊ぼうね。はいドコモ遊ぼうよ。どこも遊ぼう。お、ちょっと手が出たぞ。さあ、こっち来い、ドコモ。確かにこっち来たね。ドコモ抱っこ。神々しい。かわいいな、ドコモ。よいしょ。毛がゴワゴワしとるな。チャトラだからでしょうか。この時間でもですね、結構暑いんですよね。なので夏は動画が短めになると思います。あと家猫用にご飯を変えました。こっちの方が食べつきがいいですね。やっぱ高い分だけあります。ほら、抱っこだどこも抱っこ。軽くじゃれただけなんですけど、もう結構汗が出ております。なのでこの辺りにしようと思います。お疲れ様でした。尻尾振っとるね、どこもね。どこも。ではお疲れ様です。